なんてええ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 仲いいね。動かないな。ただね、その布団ね、みずほくんのなんだ。あとね、これせっかくねエコルのためにさ購入したのにさ、一回も行かないね。どうしてな。おじさんさ、これ頑張って購入したんだけど、なんで一回も行かないのかな。ちょっと乗ってもらってもいい？わわわわ、来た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 、やっと気づいてくれたの。エコ姉さん、ちょっとさ、エコ姉さんちょっとだけさ、ここ乗ってもらってもいいかな。はい、どう？すごい素敵やん。眠いやろ？寝て。ええで。ん？いや、なんでやねん。エコール、どこ行くの？どこ行くの？お、行くの？乗るの？乗らんのかい。そこに来たの？エコル、ソファー座らん？やべ、アレルギー。